皆さんこんにちは、川上大輔です。川上大輔初めてのオリジナル曲セカンドシングルアモーレアモーレ10月9日にリリースさせていただきましたが、なんとオリコンウィークリー演歌歌謡曲チャートで初登場第1位をいただきました。ありがとうございます。本当にこれはですね、応援していただいている全ての皆様、のおかげであると、そういうふうに思っております。本当にありがとうございます。この、セカンドシングルアモーレアモーレは僕の声で何か今までにない新しい演歌歌謡曲の、エンターテインメントをお届けしていきたいということで、歌も歌い、そして皆さんご存知の振り付けも、大胆な振り付けも、つけていただきトライいたしました。そんな、聞いても見ても楽しんでいただける渾身の一作であるアモーレアモーレ、これからもどうぞよろしくお願いいたします。そして、今後の抱負といたしましては、まあ、初登場第1位ということですけれども、初心を忘れず、そして感謝の気持ちを忘れずですね、10年20年30年後もずっとずっと歌謡曲が日本の皆さんに愛していただけるよう、その一つのきっかけとなるよう、僕自身ですね、歌の道にますます精進をして頑張っていきたいと思いますので、どうぞ皆様、末永くよろしくお願いいたします。以上、川上大輔でした。